人命救助最優先。私たちは熊本市消防局です。私の仕事は消防署の指導課というところで課長しています。仕事の内容は総務班と予防班という2つの班を担当しており、総務班は職員や消防車両、施設に関わること、予防班は建物が火災予防上安全かどうか、消防の設備が法律通り設置されているかの検査など、これらの業務の統括をしています。やりがいについては、現在熊本市消防局には805人の職員がいます。そのうち女性の職員は33人で、パーセントで言うと約 4.1% になります。その中で私は1988年、昭和63年に熊本市消防局の女性消防士第一期生として採用されました。組織も私たち女性も初めてのことばかりで、戸惑いや不安なことなどたくさんありましたが、私は自分が挑戦するいろいろなことが後に続く後輩の女性職員たちへの道しるべとなり、女性消防士の歴史の1ページを作れるというところに魅力とやりがいを感じています。大変さよりワクワク感が上回っていますね。心がけていることは、常にアンテナを高く、仕事のことはもちろん、世の中の動きなどいろいろな情報収集に心がけています。仕事をする上で目まぐるしく変化する世の中の動きは大事ですから。それと当たり前のことですが、市民の方々に対して常に笑顔で分かりやすく丁寧な対応を心がけています。特に顔が見えない電話ほど最善の注意を払っています。私の仕事は現在の業務は消防庁舎の維持管理に関わる工事等の契約業務です。現在の業務で心がけていることは、職員一人一人がストレスなく業務ができるような環境を提供するのを心がけています。女性職員として、今後消防隊の小隊長や災害派遣を経験したいです。それは女性としてだけではなく、一人の消防職員として成長していきたいと思っているからです。将来の女性職域拡大のためにも、さまざまな経験をしていきたいです。私の仕事は現在の職務は日勤救急隊の救命士で機関員兼隊員です。やりがいは傷病者やその家族にありがとうございましたや救急隊が来てくれて安心しましたと言われたときはとてもやりがいを感じます。また現在私は日勤救急隊に所属していますが、子育て中でも子供が3歳になるまでは育児時間という制度を活用し、子育てをしながら救急救命士の資格を生かし現場で仕事ができるようになりました。私が仕事をする上で心がけていることは、傷病者はもちろんですが、傷病者の家族や関係者にも寄り添うようにしています。救急車を呼ぶ人は不安もあるので、その不安を少しでも取り除けるような言葉かけができるように心がけています。私の仕事は
現在の職務は119番を受け消防隊に指令を流しています。やりがいは、多くの通報者はとても焦っていますが、言葉や声色で諭すことで少しずつ通報者が落ち着いていくのが分かります。そんな時に私の声が少しでも市民の方に寄り添えたのかなとやりがいに感じます。ここは消防のスタート地点なので、スタートでつまずかないように、心は焦っていても声はあくまで落ち着いて対応するよう心がけています。私の仕事は、現在の職務ははしごポンプ小隊の隊員で放水をしています。やりがいは、日頃の訓練や現場活動の振り返りが災害現場で生かされた時です。私は男性に比べ筋力は劣りますが、日々の訓練などを通して筋持久力および連携を高めています。それらの努力が現場で発揮できた時にはとてもやりがいを感じます。心がけていることは、常に他人視点で物事を捉えることです。自分が相手だったらを考えることで、少しでも市民の方々に寄り添った行動ができるよう心がけています。ここで普段見ることのできない消防署の女性更衣室および施設を見ていただけたらと思います。熊本市消防局は6署15出張所に庁舎あり、8カ所で勤務できる設備が整っています。最後に熊本市消防局での取り組みについて3つ紹介させてください。1つ目に、日勤救急隊の創設です。令和2年4月1日に創設され、勤務時間は平日の8時30分から16時までの事案に出場します。子育て世代の女性理員が配置されており、育児休業明けで職場復帰後の選択肢が増えることにもなります。また増加する救急需要にも対応でき、救急隊の負担の軽減にもつながっています。2つ目に、救急救命士のブラッシュアップ研修です。子育て等で救急隊を離れて一定期間にある救急救命士が、それぞれの職域で救急救命士としての技量を維持し、応援等による救急業務を円滑に行えるよう研修を実施しています。3つ目に、熊本市消防局初の女性管理職2名の登用です。階級は消防司令長になります。熊本市消防局では女性理員の活躍が日々増していっています。私たちと一緒に働きましょう。私の仕事は